うっす、オラヒロくんってことで、ヒロキュンってことでね、昨日ね、4月13日に、リリース、ニコニコからリリースした、バーチャルキャストってやつがね、でね、バーチャルキャストってやつで、バーチャル YouTuber ができるらしいんで、そちらもね、やっていきたいと思います。で、まあ、これ、HTC Vive でできるらしいんで、そちら使ってやっていきたいと思います。で、おお、すげえ、こうやってね、こうやって、手が、お、すげえ、HTC Vive でこうやって、やって、手の操作とかできるんでね、すげえな。これか、なるほど。これで、アイテムを、モデル変更。おお、すげえ。これできるんか。カメラマン。カメラマン。で、カメラマンで、こうやっても持てるんか。お、すげえ。おお、すげえ。おお、こうやって、できるんか。はーい。おすげえ。はい、カメラ回しますよー。感じで。こうやってできるんだね。すげえな。すげえ。モザイク、モザイク、これかけれるんかな。いろんな風にここに出しとけるんで、こちら出しといて、アイテム、トッコハンマー、マイクとかね、マイク、アリセン、マーカーペンで出して、背景変更、背景変更で、これ一緒か、こうやれば、お、すげえ、変わった、おー、すげえ、こんな感じになるんか。で、ここで俺がこういう、で、カチッできるし、マイク取って、マイク取って、こうやって歌いますしね。これは何やろ、何やろな、これ。マジックか。弾けるか。弾けるかもしれない。で、配信とか、あ、配信開始、お、ここで配信できるのか、 YouTube に。なるほど。システムだろう。システムはコメントとか、で、ゲストか、ゲストもね、バーチャルヒルちゃん、お、すげえ、バーチャルヒルちゃん、これか、これも乗っ取りでいいかな。なるほど。ってことでね、これ配信できるかね、また、次回の生放送か動画で紹介したいと思いますので、まずはね、一旦こういう機能があるという紹介でした。はい、ということで、バーチャルキャストでした。ご視聴ありがとうございました。